久しぶりだな、ビッキー。リパードク。まだくたばってなかったのか。相変わらず失礼なやつだな、ビー。それで、今日は何の用だ？この間の仕事で、クライアントの神経ソケットに繋いだんだが、何か混じってたようだ。頭痛や吐き気はあるか？光に過敏になったりは？その全部だ。わかった。じゃあ、早速見てみよう。で、それ以外は大丈夫か？人体実験だ。デクスター・デショーンの名前を聞いたことは？新しいフィクサーから仕事をもらった。名はデクスター・デショーン。アフターライフの有名人か。お前さんが出世したのは結構だ。なんだ、何か言いたげだな、ビク。隙を見せるな、それだけだ。デクスの噂は聞いている。見かけほどいいやつじゃない。用心しましょう。新しい装備がいる。実戦向きのやつ。視力強化系とグリップが欲しい。ずいぶん思い切ったな。あのデクスター・デショーンから仕事を受けたんだ。メジャーリーグにふさわしいテックがなきゃ。なるほどな。確かにでかい話だが、当ててやろう。まだ金は受け取ってないんだろ。おお、21,000本来かかるの？心配しすぎだ、ビク。金なら利子をつけて返すから。今回限りだ。いいな。あの双子をもっとボコれれば。あ、厳密には双子じゃないのか。そこに座りな。リラックスしろ。ずっと動作不良出てくる。こいつはキロシ工学。ここで取り扱ってる商品の中でも最上級の一品だ。繋いでみろ。キロシ？それって最高級品だろ。ああ、だからこそ役に立つはずだ。確かに金を払うって言ったが、いくらなんでもそれは高すぎる。金は後でいい。今はお前さんが無事に帰ってこれるよう最善を尽くすだけだ。そうすりゃ金も入る。はい、いいやつなの？好きに見てな。その間にお前さんをスキャンさせてもらう。サイバーウェア。有機体の身体組織に置き換える機械のことをサイバネティックインプラントと呼ぶ。もう半人造人間化のような。で、このインプラントが超人的な力をもたらし、戦闘能力と生存能力を向上させる。ほう。前頭葉、視覚系、循環器、免疫系、神経系、細かい。これは？文字が見えない。キロシオプティクスマーク1。視覚を強化する。ワールドで発見したサイバーウェアはすべて、あ、まあ、売却できるってことか。て、弾道コプロセッサ。この辺はまた別で金がかかるってやつか。ちょっとなんかないかな。SC ってのはこれシークレットってことか？あ、金がめちゃくちゃかかる上にクレドっていうのが必要。骨格。物を持ち運べる量が増える。機関システム。この辺もダメ。これ欲しいな。これ買おう。なるほど、これ
各部位でつけれる数は決まってるんだ。循環器と前頭葉は3つつく。あとこの部分も3つつく。まあ、これでいいでしょう、とりあえず。で、取引というと、そうだな、この臭そうなインナーを売っちゃおう。はい、アイテム整理をちょっとしようか。さっきも言った通り、マーク1は一級品のスキャナーだ。角膜にデータが表示される上、外部レンズの妨害機能まで内蔵されてる。あらゆる監視カメラに顔がはっきりと映らなくなる。だが気をつけろ、体は普通に映っちまうからな。こいつもいけるはずだ。キロシとも互換性がある。いつでもいいぞ、始めてくれ。よし、こっからが本番だ。そのメジャーリーグ級の腕をここに乗せな。ひえ、久々だが元気にしてたか、ビクター。正直言って大して変わり映えのない毎日さ。だがそれでいい。俺も昔は駆け引きと馬鹿試合の世界に生きてたもんだが。だが？ある日そういう生き方に別れを告げた。この町の伝説にはなれないだろうが、夜はよく眠れるようになったよ。間違った。それでいい。まずは軽く麻酔を打つぞ。何か感じるか？何も。いつも通りだ。何も感じない。毎回同じことを聞くが、ボケてきたか？どうせ答えはいつも一緒だ。そうかい。医者が患者を気にして悪かったな。脳卒中や麻痺になっても同じことが言えるといいが。口の減らないやつめ。外すぞ、いいな。よし、それじゃ早速試してみるか。繋ぐぞ。お、ああ、さっきのポット。最初は少し違和感があるかもしれない。視界がぼやけたり、多少ちらついたり。どうだ、しっくりくるか？もっと劇的に変わるやつを見たことあるが。そうせくな、しばらく。人物のスキャン。様子を見ろ。次はスキャナーだ。慣れるまで少々時間がかかるかもしれんが、一度目の正直とは言わないだろう。徐々に思考と同期してお前さんの意図を読み取ってくれるはずだ。 NCPD のデータと連動するスキャナーも入れといた。ろくでなしに遭遇した時にそいつのろくでなさがわかるってわけだ。賞金首データベース。どうだ、まさに魔法の目だろ。武器を構えてみろ。弾数と新しい照準が見えるはずだ。おお、弾数前の戦闘まで見えてなかったよな。そういえばさっき言った神経ウイルスは確認してくれるか？とっくに治療済みだ。インプラントをつけてる間に回路をフルスキャンして駆除しておいた。完全にクリーンだ。保証する。最高だ、ビクター。なんて言ったらいいのか。投薬量はしっかり守るようにな。今すぐ2回、1時間後にもう2回だ。で、これは？軽い興奮剤だ。神経伝達を短時間ブーストしてインプラントの副作用を抑えてくれる。あ、インプラントにも副作用があるんだ。恩に切るよ、ビク。やっぱ頼りになるな。いいってことよ。応援してるぜ。ただメジャーに行っても初心を忘れるなよ。
あ、ジャッキー、デクスが待ってるぞ。どっちが勝ってる？エルナンデスだ。ったく、昔だったらマローンはとっくにノックアウトされてるってのに、今じゃ地方戦レベルの選手ですら頭蓋骨を強化してやがる。衝撃の 75% も吸収して何がボクシングだ。ええ、スポーツ性皆無では。昔の方が良かったか。うん、金を返しに繁盛してるか。それなりに。ミスティがいてよかったな。あんたの愚痴も聞き流してくれる。ナイトシティでの暮らしに満足してるやつなんてあんたぐらいのもんじゃないか。ある程度の年になると幻想を捨てるようになるんだ。随分生きやすくなるぞ。金は返しに来ないといけんよな。オッケー、ジャーナルのローン返済。繁盛してるか。あれおかしいな。メインジョブが進まなくなってしまった。ビクターと話すって言ってももうやることやったから、あとはジャッキー。吸収して何がボクシングだ。昔の方が良かったか。ああ、オッケー。なんかメインジョブがジャッキーとは、じゃない、ジャッキーじゃないや、ビクターと話すのまま今進行しなくなっちゃってたんだけど、再ロードしたら治った。なんかね、バグの数がすごいゲームだって。バグの数がすごい、バグフィックスの量が凄まじいゲームっていうのは聞いてたから。デイワンパッチもでかかったけど、まだまだバグは残ってるんでしょうな。ダーリン、ハートチャクラの調子が悪いみたいね。ダーリン、私が浄化してあげる。でもネガティブなエネルギーと、とにかく赤いな。ヨービー、お前がドクターといる間にデクスと話したんだ。車でお前のことを待ってるってよ。すぐそこのグラムスキーバーガーズの隣に止めてるらしい。わかった、ゴマを吸ってくるよ。デクスのことはね、半分ぐらい警戒して会うぞ。ジュービー、デリケートな案件があってね。だからあなたに連絡したの。街でサイバーサイコによる襲撃事件が増えている。よくある話だと思うかもしれないけど、私にとっては重要な問題なの。いろいろとあってね。実はサイバーサイコシスを直せると言ってる人たちがいるのよ。うん、馬鹿げた話に聞こえるのは分かってる。でも命を奪うよりその実験療法を試すべきだと思うの。今後サイバーサイコ襲撃の情報が入ったときは連絡する。マックスタックが到着する前にあなたに調査してほしい。でも忘れないで、あなたを生かせるのは処刑させるためじゃない。襲撃者の動きを封じてくれたら回収の車を送るから。頼んだわよ、B。ふん、ほう、敵の無力化、まあいろいろ方法がある。テイクダウンと非致死クイックハック、致死武器、EMP グレネード及び一部戦闘ガジェット、ダメージを非致死に変更する武器改造パーツ。あ、そんなのあるんだ。まあテイクダウンがメインになりそうな気はするけど。新規ジョブ、ガンガンジョブが増えていくけど難易度が非常に高い。この辺のサイドジョブはなるべく下の方の難易度から順番に削っていって、極みという難易度をやりたいとこだけど、難易度ってか危険度か。まあまあまあ、こんにちはっす。ああ、どうも。うわぁ、ミスター B、 会えて光栄だ。デクスターでしょう、噂通りのタイプ。おい、出せ。本題に入る前に一つ質問がある。凡人として何の面白みもないしみったれた平穏な生涯を過ごすか、名を挙げて華々しく早死にするか、
お前ならどちらの生き方を選ぶ？え？平穏な生活をしながら名を上げたいと言いたいとこだけど、ミスター B、 のし上がらなきゃ無意味だ。何を犠牲にしようとな。ふん、言うね。新参者はそれぐらいの意気込みでないとな。気に入った。本題に入ろう。今でかい仕事に目をつけている。スカベンジャーの山がままごとに思えるほどのな。聞かせてくれ、仕事の内容は。ある。試作型のテック、正確に言うとバイオチップがあってな。そいつを手に入れた。どうせ企業から盗めって言うんだろう。ふん、あらさかからだ。何か問題でもあるか？問題どころか、ただの自殺行為だ。この町であらさかに手を出すようなバカは一人もいない。リスクを取って利益を狙う、それがアフターライフの仕事の鉄則だ。それに俺もバカじゃない。痕跡を残さず仕事を済ませれば奴らに追われることもない。違うか？一番苦手な奴だ。何かプランがあるのかな？やるべきは二つ。まずはメイルストロームの連中の問題を片付けてほしい。次にこの山を持ちかけてきた依頼主と会え。簡単だろ。直接会って話したいそうだ。メイルストロームの問題？メイルストロームの問題というと揉め事でもあるのかな？このチップを刺せ。ありがちな話さ。2週間前にイカれた連中がミリテク社のコンボイを襲撃して兵器を強奪した。ミリテクはメイルストロームが1枚噛んでたことすら知らないのだ。盗まれた兵器はプロトタイプの戦闘ボット、通称フラットヘッドだ。まずはそいつを入手する必要がある。ボットなしではあらさかのチップを手に入れることができない。つまり俺もお前も報酬なしってことになる。つまりボット自体は使い捨てのおもちゃだ。とにかく俺はすでにボットを購入した。だが問題は話した相手がブリックだったってことだ。そのブリックはメイルストロームのリーダーだったんだが、同じギャング仲間のサイモン・ランドール、通称ロイスに引きずり下ろされた。俺と取引をした3日後にな。今じゃロイスがリーダーだ。すんなりとボットを引き渡してくれるとは限らない。おまけにもう一つ、ミリテクのメレディス・スタートって女が関心を示した。その女の詳細は？内政担当の企業エージェントだ。例のコンボイの件で躍起になって嗅ぎ回ってやがる。唯一掴んだ手がかりはトランクの中で丁重にもてなしてるらしい。締め上げてものれんに腕押しで相当焦ってるようだ。つけ入る隙があるとすればそこだな。もちろんそのためには女の情報が必要だ。今送る。依頼主ってのはどんなやつだ？なぜ会いたがってる？名前はエブリン・パーカー。一筋縄じゃいかない女だ。素性を探ってみたが。見たが、パシフィカの連中から連絡があってな。余計な詮索をするなと言われておしまいだ。ともかく依頼主は危険に身をさらす本人との面会を希望してる。つまり実行役とな。俺は広報待機。ティーバグは愛想ってものを知らない。ジャッキーはまあわかるだろう。残るはお前しかいないってわけだ。なるほど、大体わかった。仕事にかかろう。頼もしいな。エブリン・パーカーとの面会は手配しておく。フラットヘッドの件は任せたぞ。
ジャッキー。ジャック、デクスと話したぞ。なかなかの大物だったろう。いろんな意味でな。まずは俺たちの力量を見極めたいんだとさ。メイルストロームとミリテクのいざこざに巻き込まれた感じがしなくもないが、メイルストロームが軍の戦闘用ボットを盗んだんだ。レクスはそれを買い取ろうと金を払ったんだが、直後に組織のトップが入れ替わった。ああ、その件なら聞いてる。ロイスとブリックがやり合ったんだろう。まあそんなとこだ。レクスはロイスと話せと言ってる。あとミリテクのエージェントの情報もくれたが、彼女が役に立つかは未知数だな。なるほどな。それともう一つ、この件の依頼主エブリン・パーカーに会わないといけない。そりゃデックスの仕事だろ。あいつは何してんだ。リムジンで姉ちゃんをはべらすだけか。クルーと直接会いたがってるから俺に行けって。まあ考えがあってのことなんだろう。で、メイルストロームとパーカーどっちから片付ける？どうしようかな。あ、間違って車呼んじゃった。先にパーカーと会おうか。まずは依頼主に会う。どんなやつなのか彼女の狙いを確かめたい。分かった。俺は一足先にオールフーズに行くか。現地の周辺を探っておくぜ。また後でな。あ、時間制限、時間制限というか時間が限定されてんのか。あ、もうすぐ18時になるからちょうどいいな。